はい。皆さん、こんにちは。機械系男子のケンチです。今回はですね、宮部みゆきさんをですね、紹介していこうかなと思います。で、まだですね、この本の、いくつか物語があるうちの、こちらのですね、絶対0度しか僕はですね、まだ読み終わってないんですけども、でもですね、これすぐにね、動画にしたいなと思って、今動画を撮ってるところなんですよ。で、このね、僕のね、正直な感想を言いますと、僕がですね、宮部みゆきさんに対して思った感想としては、この人はね、鬼だなって思いましたね。すごいもう力がある感じの。僕はですね、この絶対零度っていう物語を読んで、すっごい心にダメージを負ったんですよ。今までね、小説読んでね、感じたことないダメージを負ってですね、こっちもね、なんか、心が傷つけられたというか、それだけね、ダメージを負ったからこそ、僕はですね、初めてね、小説に対してね、恐怖を感じました。恐れをなしたんですよ。それは、この人が嫌いとか、この作品が嫌いとかっていうような、そんな可愛い理由じゃなくて、自分はですね、この後、この宮部みゆきさんの作品のね、他の作品を読んで、自分の身が持つかどうかっていうのがすごい心配になるぐらい、この人の小説はすごいダメージがでかくて、それでね、恐怖を感じてるんですよね。読むのをためらってるぐらい。それくらいね、その絶対零度っていう作品は力があって、その力がね、傍観者のその読者にね、来たんですよね。そんなに読者をね、非難するような感じじゃなかったけども、でもね、すごいこっちもダメージを負ったんですよね。宮部みゆきさんのね、元々のイメージとしては、おそらくね、その作家としての技量はね、すごい高いんだなっていうようなイメージがあったんですよ。それなんでかっていうと、ある本で、その読書術の系の本でですね、宮本照さんと宮部みゆきさんが並べられるような形で、紹介されてたんですよ。宮本照さんを読んだりとか、宮部みゆきさんを読めみたいな感じで書かれてたんですね。だから、宮本照さんもこの前読んで、すごい作家さんだなって思ったので、それぐらい力のある作家さんなんだなっていうのは、イメージとしてはあったんですね。でもね、宮部みゆきさんの作品はですね、こっちもね、相当な覚悟で読まないと、結構ね、この心身にダメージがでかいんですよ。で、ダメージがでかすぎて、僕、この物語を読み終わったその日はですね、夜眠れなかったぐらいなんですよ。眠れなかったって言っても夜の3時ぐらいですけども、でもそれぐらいまで、眠れなくて、で、次の日もですね、寝不足のね、要因もあったと思いますけど、本当に仕事が手につかなくて、それくらいね、もうすごい胸くそ悪くて、何回も何回も思い返しちゃって、こっちのね、なんかムカムカがね、どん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 膨らんできちゃうような話だったんですよ。で、このね、絶対零度っていう作品がなんでそんなに胸くそが悪い作品だったかっていうと、これね、性被害の話だったんですよね。なのでね、これ女性が読むときはですね、すごい気をつけた方がいいかなって思います。この絶対零度っていう作品に関しては。男性でさえね、次の日仕事が手につかないぐらい、ずーっと胸くそ悪くてムカムカしてたのに、女性読んだらね、多分ね、吐き気催しちゃうんじゃないかなってぐらい、ちょっとね、ダメージがでかすぎました。でもね、やっぱりね、不思議なのが、性被害のね、要素が入ってるような作品っていうのは別に、この作品だけじゃなくていろんな作品にも入ってるんですよ。でもここまでのダメージというか、ここまで胸くそが悪くなったのってのは、やっぱりなかなかなくて、本当にね、今までで初めてぐらいすごい胸くそが悪くなったんですよ。で、さっきね、その宮本照さんと並べましたけども、やっぱね、すごい力のある作家さんって何がすごいかっていうと、こっちがね、想像をかき立てられるんですよ。要はその細かい描写があるとか、すごいリアルな描写があるとか、どうのこうのとかじゃなくて、勝手にこっちがね、想像を膨らましちゃうって感じがね、こっちが妄想しちゃって、で、勝手にこっちがムカムカしちゃって、胸くそ悪くなってみたいな、怒りが込み上げてくるみたいな。そんな感じでね、力のある作家さんってのは、想像させるだけじゃなくて、こっちの想像をさらに膨らませる力を持ってるんですよ。それがね、僕が感じた、その力のある作家さんのイメージですね。印象って感じですね。でもね、やっぱ宮本照さんは、力はあるけど、こっちに攻撃的ではないと。で、宮部みゆきさんは、こっちもダメージをね、相当なダメージを負うので、最初に言ったように僕はですね、宮部みゆきさんのことはですね、イメージとしては、この人は鬼だなって思ってます。でももちろんそのネットで調べてね、顔見てみるとすごい優しそうなんだけども、この人の書く作品はね、ちょっと怖いなっていう風に僕自身は思ってるんですよ。で、ちょっとね、話がね、少し長くなっちゃったんですけども、少し本題に入って、この絶対零度っていう作品を読んでね、考えたことについてお話ししていこうかなと思うんですけど、さっき言ったその性被害についての話ですね。で、すごい胸くそが悪くなってね、ずっとムカムカしてて、どんな復讐がいいんだろうかみたいな感じで、想像してたんですけども、やっぱりその罪を犯した性加害を加えた人に対しての罰ってのは、どういうのがいいのかなって考えたんですよ。で、そのね、結構すごいムカムカしちゃったんで、過激的な考えに至ったんですけども、その江戸時代みたいな感じに戻って、烙印をしちゃうのもありかなっていうところまでですね、過激的な意見になったんですよ。要は江戸時代って、罪人に対して、罪を犯したりとか、どんな罪を犯したかっていうのはすぐわかるように、おでこにね、烙印をしたんですよ。盗みを働いた人だったら、盗むっていう字の烙印をして、その人がね、どんな罪を犯したかっていうのはすぐわかるようにしてたらしいんですよね。
で、それもね、もうありかなって思っちゃったんですよ。でもね、この意見もね、少し経ってみると、あんまり効果ないかなっていう風に考えが変わってきて、なんでかっていうと、やっぱりそれで、その、烙印のせいで社会復帰がすごい難しくなったら、結局また犯罪に手を染めちゃうような感じになるだろうし、あとは、その烙印って言っても、現代だったら、タトゥーとかでね、上から被せて、カモフラージュされちゃったりとかするんで、あとは、単純に髪の毛で隠すとかっていうのもあってね、やっぱりその烙印をね、隠されちゃったりとか、もしくはごまかされちゃったりすると、あんまり烙印の効果もないなってことで、この過激的な意見は、自分の中ではね、なくなってきてるんですけども、でもやっぱりそれでもね、やっぱ罰を与えたいなっていう、相当な罰を与えたいって思って、それでまた考えた案としては、虚勢ってありじゃないかなって思ってきたんですよ。要は単純にその目には目を、歯には歯をで、性をね、もてあそんだ人に対しては、二度とそんなことができないような体にするっていうのも、これはやっぱり分かりやすくていいんじゃないかなっていうのが考えとして浮かんできたんですよね。なんでこんな考えが浮かんだかっていうと、最近ですね、僕は鋼の錬金術師を見終わったんですよ。ちょうどね、僕の世代なんですけども、僕ね、見たことなくて、だからちょっと興味が湧いて最近見てたんですけども、鋼の世界でも目には目を、歯には歯をみたいな考えが通用するところがあって、鋼の錬金術師でね、材料とあと物の構成が分かってれば、材料から物が錬成できるっていう世界なんですけども、そんな世界にも禁忌があって、人体錬成をしちゃいけないっていう禁忌がある、タブーがあるんですよ。で、その人体錬成をすると、その罰としてですね、神様みたいな存在からですね、罰を与えられて、何かを奪われるんで、自分の体のどっかを奪われるんですよ。で、それがね、最初はね、ランダムかなって思ったのが、実はちゃんと筋が通ってて、その人が望んでるものを逆に奪うっていうような、本当に目には目をみたいな感じで、例えばお腹にいる子供を亡くしちゃった母親が自分の子供をね、持ちたいと思って人体錬成をしたら、内臓をごっそり持ってかれて二度と子供が産めないような体にされたりとか、あとは愛する母親、家族を失った人が母親をね、錬成しようとして、今度は最愛なる弟をね、奪われるみたいな感じで、本当にその人が望んだものを逆に奪うっていうような、罰の与え方だったんですよね。そっからね、やっぱ考えを得て、目には目をでね、虚勢っていう方法もね、ありかなって思うんですよ。もちろんね、その人権問題とか、その人の体の一部を奪うわけだから、多分実現はしないだろうけども、そういうのもありかなっていう風な考えに至ってきてるんですよね。この作品でね、すごいムカムカさせられちゃったんで。やっぱこれもね、考えすぎるとね、どんどんその過激的な方に行っちゃうんで、これぐらいにしておいてですね、もう少しね、方向性を変えて、その、性加害者の脅しとして使われる道具として、よくね、動画とか画像とかってのあるんです。それをね、ネットにばらまくぞみたいな、そういう脅しがね、あると思うんですよ。さらに考えを発展させると、今の時代だと、やっぱネットに一度流れたものは取り消せない、もうどうしても削除できないっていうのがあって、デジタルタトゥーとか言われたりとか、あとはね、ネットのおもちゃにされちゃうとかっていう言葉があるんですよ。だから、そのネットにね、一度流れたものがもう消せないよっていうような状態にね、考えがいってって、でもそこでね、少し考えたら、今の時代だったら、デジタルタトゥーをね、消せるんじゃないかなってのが、思い至ったんですよ。もうこれだけね、AI が進んできてる中で、AI を使えば、デジタルタトゥーって消せるんじゃないかなってのが、僕の意見なんですよ。結局やっぱ画像とか動画も全部その二進数で表せる、0と1の羅列で表されてるんですよ。だから、同じものを見つけたらそれを削除っていうのは多分今のコンピューターでもできるんですよね。0と1の羅列が完全に一致したら、同じ画像だって認識して、それを削除っていうのは、多分今のでもできるんですよ。でもやっぱ厄介なのが手を加えられちゃうことなんです。加工を加えられちゃって、完全に同じ羅列じゃないよってのが、やっぱこれがね、コンピューターが弱いところなんですよ。でもそれを AI を使えば、似てる画像を削除できるとかっていう風になってきて、これそんなにね、難しくないんじゃないかなって思ってるんです。その AI のことを全然知らないようなね、素人が言うんだけども、これだったらできるんじゃないかなって。ネットに一応流されちゃったものとかを、デジタルタトゥーとかネットのおもちゃとかを消せる時代が来るんじゃないかなって、僕はね、思ってるんですよね。そうなるとですね、ここからは、ね、完全に僕の意見なんですけども、もしね、その、ネットに一度流れたものが消せる時代が来たとしたら、これはね、僕にとってはすごい嬉しいというか、すごいワクワクする瞬間で、それはね、やっぱり今の時代だともうネットに太刀打ちできない状況なんですよ。流れちゃったらもうしょうがないと。絶対に消せないよっていう状態なのが、ネットにあるものだったら AI を駆使すれば消せるっていう。もちろん個人で、保存されちゃったらもうそれどうしようもないんだけども、でもネットにあるものだったら全部消せるよっていう。どんなサイトにあったって、どれほどね、巧妙に加工されてたとしても、それを消せるよって見つけ出せるよっていう時代が来たら、僕はね、それ、技術者としてもね、すごいワクワクする瞬間なんですよね。今まで本当に太刀打ちできなかったネットに、AI がね、そこに対して食ってかかるっていうような構図が出来上がってきて、新しい時代が来るかなっていうような考えになってるんですよ。ことわざであるような、ことわざじゃないかもしれないけど、
愛は青より出て青より青しみたいな感じで、ネットから生まれたわけじゃないけど、ネットっていうね、その巨大なものに対して、今度 AI がネットを食ってかかるっていうような構図が、技術者としてね、すごいワクワクする瞬間で、次の時代が来るなっていう感じがするんですよ。だからね、もしね、この動画を見てくれた方でね、もしかしたらそれできるかもしれないっていう人がいたらね、ぜひ取り組んでほしいんですよ。で、別にね、これビジネスにしてもいいのかなって思うぐらいね、やっぱりそのデジタルタトゥーとかネットのおもちゃでね、苦しんでる人っていると思うから、ぜひね、これはね、できる人がいたらね、取り組んでもらいたい。そしたらね、本当にね、次の時代が来るような、ネットのね、次の時代が来るような気がして、ならなくてね、すごいワクワクしてるんですよ。で、もちろんね、話が戻るんだけども、それでね、性被害が消えるわけじゃないんだけども、でもね、やっぱできることからって感じで、とりあえずね、ネットに流されるっていう、そういう脅しがね、もう効かなくなる時代になってって、ちょっとずつね、少しずつできることを増やしてって、できればね、そういう胸くそ悪い話っていうのがなくなってくればいいのかなって思ってるので、後半はね、完全に僕の意見だったり妄想だったりしたんですけども、でもね、やっぱりね、そういう新しい時代っていうか、ネットがね、打ち負かされる時代が来てくれることをね、僕もね、すごい望んでるし、技術者としてすごいワクワクしてることでもあるので、もしそういう力がある人がいたらですね、取り組んでくれるとね、僕としては嬉しいかなって思います。ちょっとね、話がすごい逸れちゃいましたけども、今回はですね、宮部みゆきさんのことをですね、少しお話しさせていただきました。再三の注意喚起ですけども、今の印象としては、宮部みゆきさんは鬼だなっていう印象で、読もうと思ってる人は、相当の、それ相応のですね、覚悟を持って読むことをお勧めします。またね、これ以外の話もいろいろ読んでみて、印象が変わったりとか、もしくはその印象通りだったりしたらまたね、動画に上げようと思うので、楽しみにしておいてください。はい、それではですね、今回の動画はここまでになります。ご視聴いただきありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。